結果としては俺が負けてね、お客さんの期待裏切っちゃったし、まあ面白くない結果だったかもしんないけど、俺はこの5年間を全部出しました今日。それでも勝てなかったってことは、まだまだじゃなかったな。もうちょっとだった。惜しかった。くそー、本当に悔しい。全部出したから本当に悔しい。本当に勝てると思って行ったから、もっと強くなりたい。これが最後じゃねえか。あと1本まで来たんだよ。俺があと1本進めばいいんだよ。強くなりたい、それだけ。お前、
ドミノうちに蛇だろお前。バカだな。さあ今日みたいな試合したら、まあ俺や忍ぶ、もう体バラバラになって引退しまうだろうな。でもな、いいかい、ストロングってのは我慢比べで勝った方がストロングなんじゃないよ。勝った方がストロングなんだよ。あんたが今までストロング、ベルト、タイトルマッチで戦ってきた戦い以外の戦いで俺があんたからそのベルト取ってやる。僕はそのベルトにはっきり言って挑戦したいです。そして関本さん、そして俺が勝っても負けてもその挑戦が僕にとって最後です。挑戦受けてください。俺はいいよ、忍ぶことがお前の気持ちでよったよ。あと決めるのよ、あそこ座ってる土佐だよ。まあ、どっちでもいいし、勝つのは目に見えてますから。お前も言いますけど、俺がこのストロングヘビーの絶対王者になりますから。